7月になると梅雨前線が北上する見込みです。布澤さん、この先の天気傾向いかがでしょうか。はい。ですね、今年はだいぶ梅雨入りが遅かったのでね、なんですが、ただ梅雨明けもどうも早そうということもあるので、まさにこの梅雨後半からこの終盤にかけてのちょっと大雨のような感じになる可能性があるかな、そんな状況です。で、こちらの方ですが、まず気圧配置、上の段が6月30